B サイドトーク。心の健康をケアしてる？アーティストやクリエイターを心と体の両面からサポートするため、ソニーミュージックが立ち上げたプロジェクト B サイド。そのポッドキャスト番組がこの B サイドトーク、心の健康をケアしてる？です。今回も精神科医でミュージシャンの星野概念さんとともに、皆さんからお寄せいただいたお悩みについて考えていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、では今回もメッセージいただいてます。友人からうつ病なんですと言われた時にどう反応対応すればよいですか？またうつ病の家族がいる、もしくはうつ病の方を支えている人が辛そうにしている場合にとってはいけない態度や言葉など NG があれば知りたいです。20代の女性からいただきました。うん、なるほど、はい、これはね、良かれと思ってかけた言葉でも傷つけてしまったり、わからないですよね、正解が。うん、そうですね。まあ思うのは、お友達がうつ病なんだよねって話したってことは、結構その思い切ってというか、誰にでも話すようなことじゃないかもしれないかなと思うんです。そうですね、勇気を出して言ってくれた言葉ですよね。そうそうそう、もしかしたらそれを言うことでなんか話を聞いてほしいのかもしれないし、何かしら辛いことを抱えていらっしゃるっていうことを言ってるのかなと思うんですよ、はい、だからそのうつ病っていう、例えばその知識を、ね、ネットとかにいっぱい載ってると思うんですけど、はい、それに引っ張られる必要はないかなと思ってて、うん、その人が今どんなことでどんな風にどれくらい辛いのかみたいなことをよかったら教えてよとか、はい、大変で誰にも話せないんだったら聞ける範囲で話聞くけどとか、はい、なんかまあそういう感じで、そういう対応がいいんじゃないかなと思うんですよね。そうですね、気分が落ち込むことって誰でもあるじゃないですか、うん、だからうつっぽくなることって誰でもあることだと思うんですよ、はい、だから別に特殊なことじゃなくて、うん、でもなんか病ってついてると、うん、特殊なことのように思っちゃうんですよ、はい、でも全然特殊じゃなくて、今きついんだよねっていう話だと思うんですね、うん、だからいや今きついんだよなって言ってるその友達に接するような感じで接するのがいいんじゃないかなと思うんですよね。そうですね、うんうん、病名に引っ張られない。そうそうそう、うん、確かに解決方法じゃないけど、ただ聞いてくれるだけで落ち着きますからね、うん、そうですよ、うん、だからまあよかったら話聞くようでもいいし、はい、まあ、別に無理に話聞かなくてもいいと思うんですけど、うん、そっか辛いんだとか、そういう感じ、はい、病気なんだって思う必要ない、うんうん、そうですね、うん、相手の気持ちをちょっとでも汲み取ろうと努力することが、うん、その気持ちが大事ですね。それがまずは大事だと思います、ね、うん、何を言っちゃいけないとか気にせずに、うん、相手に寄り添う、そうですね、ことが正解なんですかね、はい、それでこのうつ病というか気分がすごい落ち込んで悩んでる方を支えてる人が辛そうにしてる場合っていうのも、はい、基本的には同じだと思うんですよ、うん、辛そうにしてる人に対して何かを、しようかなって思ったら、うん、やっぱりその辛さというその中はどんな姿をしてるのかみたいな、うん、その辛さの内容を聞かないとわからないじゃないですか、はい、だからそれはわからないのに、うん、いや気のせいだよとか、はい、例えばなんかどっか出かければ気分が晴れるから出かけろよみたいな感じで、うん、それは結構決めつけちゃってることになるから、はい、まあ、たまたまそのアドバイスが当たればまあいいですけど、なかなかこういやそういうんじゃないんだよなって思うと、その辛そうにしてる人が
結構孤立しちゃうっていうか、うん、あ分かってくれてないんだみたいな感じで、はい、だからあのなんかアドバイスとか、うん、そういう有効なことは基本的にはなかなかできないんですよ、はい、そうですね、だからそういうのはあの捨てて、うん、教えて とりあえず教えてもらうっていうだけでいいんじゃないかなと思います、はい、それは診療でも一緒ですよ。あ、そうなんですか。はい、アドバイスなんか簡単にできないので、あの毎回なんかそのポンポンポンってアドバイス なんて全然出てこないです。まず教えてもらって、でこういうことなのかなっていうふうに今理解してるんだけど合ってますかみたいな感じで、はい、こう常に教えてもらい続けるみたいな感じのことがほとんどなんですよ。自分の状況を知ってくれる人がいるだけで心の持ちようは変わるんですかね。変わればいいなと思ってます。あそっか。でもなんか僕が人に相談をした時に、うん、やっぱりそのなんか助言をしてくれるっていうよりも、はい、なんかただただ聞いてくれるだけで、うん、で聞いてくれてると話してるうちに僕の場合はですよ、はい、あのなんか整理できてきたりして、あなんか話してたらこういうので自分辛いっていう風な気がしてきたわみたいな、うん、感じで、あそうなんだみたいな、はい、でありがとうみたいな感じになったりとかもなるほど、そうそう、だからそうなったりもするんですよね。あまずは聞くっていうことが大事かなと思います。はい、はい、ぜひ参考にしてみてください。 B サイドトーク、心の健康ケアしてる。あでは最後にもう一つこんなメッセージもいただいています。カウンセリングを受けてみたいという気持ちはあるのですが、特に重い症状や深刻な問題があるということではなく、なんだかモヤモヤするという程度で言っても大丈夫でしょうか、と20代の男性からいただきました。うん、なんだかモヤモヤするっていうことがしっかりとした お悩みだと思うんで、うん、そこを整理するためにあの相談しに行くわけなんで、はい、あの全然いいと思います。でそのモヤモヤを一緒に眺めながら、このモヤモヤって何でしょうねみたいな感じで、あのそこをこう解剖していくっていうか、はい、あこのモヤモヤこうじゃないですかとか言って、はい、やることから始まるんですわけなんですよ。一緒にモヤモヤを眺めるって表現がそうなんですよ。すごく素敵ですね。本当ですか。はい、それは僕から出てきた言葉です、ね、すごいドヤ顔された急にいやなんか嬉しくてよかったですありがとうございます。まあまあまあ、ね、そうそう、だからあのそういう感じなので、うん、あの別にそのこういう程度で言ったら怒られるんじゃないかとか、はい、っていうことは全然ないし、うん、あのまあそもそも予約をしてお金を支払って、はい、あの話をこうするわけですから、あの別にそれが重い軽いは関係ないですよ。はい、じゃあ気軽に行ってみていいってことですね。はい、はい、ぜひこちらも参考にしてみてください。お送りしてきました B サイドトーク、心の健康ケアしてる。4回にわたって皆さんからのお悩みメッセージにお答えしてきました。星野さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。他にもいろいろとお悩みメールをいただいていたのですが、全部ご紹介できずに申し訳ありません。読ませていただくと本当にたくさんのお悩みがあるんだなと思いました。悩みがあることは特別なことではないので、ぜひ一人で抱え込まずに相談できる誰かにお話ししてみてください。そして番組では皆さんからの感想やメッセージ、お悩みもまだまだお待ちしております。メールアドレスは b-side-info@sonymusic.co.jp です。番組の詳細情報の欄にも載せていますので、ぜひお寄せください。ということで、ここまでのお相手は山崎亜美と星野概念でした。ありがとうございました。ありがとうございました。B サイドポッドキャスト、 B サイドトーク、心の健康ケアしてる。この番組はソニーグループ株式会社の協賛でお送りしました。